僕は人間でいることをいつも恥じてましたので、人間じゃなくなることを幼い頃から願ってたんですね。いっつもいつも朝起きたら人間じゃなくなってますようにって、ずっと願い続けてて、そんなある日ですね、私の目の前に神様が現れたんですね。それで、お前の願い一つだけ叶えてやるって言うもんですから、僕はね、じゃあ神様、僕を人間じゃなくしてくださいとお願いしたんですよ。でも一向に僕の姿全く変わらなかったんですよ。皮肉なことにね、僕は最初から人間じゃなかったんですよ。これでいいじゃん、マジで終わりそうだろ。